社内システム全部作った俺をクビにした常務の末路。IT 部門なんて無駄だ。クビだ。明日から給与計算止まるけどいい。俺は29歳の社内 SE だ。中堅の製造業で情報システム部門として働いている。というても上司部門は俺一人だけなんだが。一人？マジで？会社のシステム全部一人で管理してんの？そう、全部俺が作って管理してる。給与計算システム、勤怠管理、販売管理、在庫管理、顧客管理、会計システム、生産管理、発注管理、経費生産、倫理システムまで全部で15システム。やばすぎ笑った。15システムって普通何人体制だよ。5年前に入社した時は前任者が1人いたんだ。でもその人が3ヶ月で退職しちゃって、引き継ぎもろくになく、ドキュメントもほとんどない状態でさ。それから5年間必死でシステムを解析して保守して、古いシステムは全部作り直したし、新しい機能もどんどん追加していった。それ完全にブラックや。音増やせよって話だろ。何度も増員を申請したんだけどな。経営陣は今のままで回ってるから問題ないの一点張りでさ。まあ確かに大きな障害もなく運用できてたからな。残業も月40時間くらいで抑えてたし。15システムでそれは優秀すぎる。一有能や。そんなある日、会社に新しい常務が着任した。本日付で常務に就任した田中だ。私はコスト削減のプロフェッショナルとして招聘された。この会社の無駄を徹底的に削減する。嫌な予感しかしない。コスト削減のプロ。笑い。常務は着任早々、各部門のヒアリングを始めた。そして俺のところにも来た。君が情報システム部門の担当か？はい、よろしくお願いします。上司部門の人数は？私一人です。一人。なるほど。それで年収派600万か。で、具体的に何をやってるんだ？社内の全システムの開発と運用保守を担当しています。給与計算、勤怠管理、販売管理、在庫管理、顧客管理。ちょっと待て。それ全部が異中じゃないのか？いえ、全部自社開発です。この会社の業務フローに完全に最適化されているので。自社開発？何を無駄なことをやってるんだ？今時そんなものが異中するのが常識だろう。クラウドのサービスを使えば月額数万円で済む話だ。でもうちの業務フローは特殊で。言い訳するな。君のような社内 SE など今の時代必要ない。年間600万のコストカットができるじゃないか。は、何言ってんだこいつ。相手知識ゼロの無能じゃねえか。15システムをクラウドで月数万円と絡めてんのか？常務、少しお話しさせていただけますか？うちのシステムは全部相互に連携していて、例えば販売管理で受注を入力すると自動で在庫が引き当てられ、生産管理に製造指示が飛び、発注管理で部品が自動発注され、会計システムに自動仕分けが。うるさい。そんな細かいことはどうでもいい。要するに君がやってることは全部が異中できるんだろう。技術的には可能ですが、コストが。君の年収600万より安く済むに決まってる。よし、決めた。君、来月末で退職してもらう。IT 部門は外注に切り替える。1ヶ月あれば引き継ぎには十分だろう。常務、それは無理です。15システムの引き継ぎには最低でも半年は。言い訳するな。どうせ大したことやってないんだろう。プロの業者なら1ヶ月で十分理解できる。わかりました。素直でよろしい。引き継ぎ資料をしっかり作成するように。はい、わかりました。こうして俺は突然クビを宣告された。これは胸くそ悪い。常務マジでムカつく。一致どうすんの？翌日から俺は引き継ぎ資料の作成を始めた。まあこうなったら徹底的にやってやるか。一致諦めちゃうの？何か策はないのか？いや、これが俺の策なんだよ。俺は丁寧に詳細に引き継ぎ資料を作り込んだ。システム構成図、データベース設計書、 API 使用書、運用手順書、障害対応手順、バックアップ手順、セキュリティ設定、すべてを詳細に記載した A4
で300ページを超える大作になった。300ページ。それ読むだけで1週間かかるわ。そして1週間後、常務に提出した。常務、引き継ぎ資料ができました。ほう、思ったより早かったな。これ全部か。はい、15システム分の資料です。給与計算システムだけで50ページあります。50ページ。給与計算、派税金や保険の計算、勤怠との連携、銀行振込の処理、年末調整、賞与計算、退職金計算まで全て自動化されてますので、販売管理システムは顧客管理、受注管理、請求管理が連動していて、在庫システムとリアルタイムで連携して自動引き当てを行い、在庫が不足すると生産管理に製造指示を出し、必要な部品は発注管理システムから自動発注されます。ちょっと待て。それ全部連動してるのか。はい、全部連動しています。だから一つのシステムだけが一重に切り替えるということはできません。全システムを一度に切り替える必要があります。全部を一度に常務が焦ってきた。リッチの作戦見えてきた。常務は慌てて外注業者に見積もりを依頼した。外注業者との打ち合わせには俺も同席させられた。拝見しました。かなり複雑なシステムですね。15システムが相互に連携していて、しかも独自開発。これを外部のクラウドサービスに移行するのは。で、いくらかかるんだ。初期移行費用として8000万円。8000万。はい。システム解析、データ移行、カスタマイズ開発を含めて、それと年間保守費用が5000万円です。5000万。これでもかなり頑張った見積もりです。正直この規模のシステムを一人で管理されていたのが信じられません。高すぎる。もっと安い業者はないのか。年600万で済んでいたものがなぜ年5000万にもなるんだ。それは彼一人でやっていたからです。通常なら5人以上の体制で行う規模です。他社に見積もりを取られても構いませんが、おそらくどこも同程度かもっと高くなるかと思います。質問よろしいですか。はい、どうぞ。移行期間はどのくらいかかりますか。システム解析に3ヶ月、設計に2ヶ月、開発に6ヶ月、テストとデータ移行に3ヶ月で、最低でも14ヶ月は必要です。14ヶ月。ただしこれは現担当者様の全面的なサポートがある前提です。サポートなしでゼロからとなると3年はかかるかと。3年。常務積んだ。ざまあみろって感じ。ちなみに移行期間中も現システムは動かし続ける必要がありますよね。もちろんです。給与計算や販売管理を止めるわけにはいきませんから。ということは、私が退職した後も誰かが現システムを運用する必要がありますね。その通りです。現担当者様に移行完了まで残っていただくか、新しい担当者を3名程度雇用して半年かけて引き継ぐ必要があります。3名。はい。この規模のシステムを1人で運用するのは無理があります。通常は5名程度の体制が望ましいです。業者さんもビビってる。5人体制が普通とか言われてる。リッチドンだけ優秀なんだよ。業者が帰った後、常務は青い顔で俺を呼び止めた。君、本当にそのあれほど複雑なシステムを1人で。はい、そう申し上げましたよね。でも8000万も年間5000万も。私の年収600万円は安かったということですね。個人分の仕事を一人でやっていましたから。すまなかった。認識が甘かった。では引き継ぎを進めますので、後任の方を早めに決めていただけますか。俺の退職日が1週間後に迫った頃、常務杯まだに後任を見つけられていなかった。応募者は何人か来たんだが、君の引き継ぎ資料を見せたら全員辞退した。そうですか。年収800万円を提示してもダメだった。一人でこの規模は無理だと言われてな。800万でも誰も来ない。600万の一致がどれだけ安かったか。常務が無能すぎる。君、そのもう少し残れないか。すみません。もう次の職場が決まっていますので。なんだと。退職を宣告されてから転職活動をしまして、年収900万円で内定をいただきました。正当な評価をしてくれる会社が見つかってよかったです。900万。大手の IT 企業さんで
上司部門のマネージャー候補としてお声掛けいただきました。最初から5人体制で残業も少ないそうです。一致の勝ちやんこれ。完全に立場逆転してる。これぞスカッとだわ。こうして俺は会社を去った。後任は結局見つからず、システムは無人で稼働することになった。それやばくね。絶対障害起きるやつや。退職から3日後、俺のスマホに前の会社の総務課長から電話が入った。一致さん、大変なんです。どうされましたか？給与計算システムがエラーを吐いて止まってしまって、明日が給料日なのに計算ができないんです。エラーメッセージは何と出ていますか？データベース接続エラーとか。それは勤怠管理システムとの連携が切れてますね。引き継ぎ資料の243ページに復旧手順が書いてあります。243ページ、そんなの見つけられません。すみません。私はもう退職していますので、常務にご相談ください。一致冷静。自業自得や。その後も次々と電話がかかってきた。在庫システムが動かなくて出荷ができません。顧客管理システムにアクセスできなくて営業活動が止まってます。生産管理システムがダウンして工場が止まりました。全部引き継ぎ資料に書いてあります。私はすでに退職していますので、サポートできません。システム障害から2日が経過した。会社は完全にパニック状態になっていたらしい。給与が払えず社員から大クレーム。出荷が止まり取引先から訴訟を示唆される。工場が停止し、数億円の損失が発生。数億円の損失。完全に会社が止まってるやん。そして俺のスマホに社長から直接電話がかかってきた。君が前の上司担当の方だね。はい、お世話になっておりました。担当直入に聞く。今の状況を把握しているかね。はい、何件かお電話をいただいております。常務の判断ミスだ。私も気づくのが遅すぎた。君の仕事の重要性を完全に見誤っていた。頼む、戻ってきてくれないか。社長が土下座。事態がヤバすぎる。社長、お気持ちはありがたいのですが、私はすでに新しい会社と契約してしまいました。そうか、では仕方ない。せめて緊急のコンサルティング契約を結んでくれないか。時給2万円でどうだろうか。時給2万円。それくらい必死ってことか。わかりました。週末だけなら対応できます。ただし条件があります。何でも聞こう。まず常務を上司プロジェクトから外してください。わかった。次に上司部門を正式に設立し、最低3名の専任スタッフを雇用してください。もちろんだ。そして今回の件について全社員に経緯を説明し、常務の判断ミスだったことを明確にしてください。すべて受け入れよう。俺は週末に前の会社に行き、システムを復旧させた。給与計算、在庫管理、生産管理、すべてのシステムを順番に立ち上げていく。すごい。あっという間に全部治っていく。こんなに複雑なシステムを一人で管理してたなんて。8時間かけて全システムを復旧させた。時給2万円かける8時間で16万円のコンサル料金をいただいた。1日で16万円。めっちゃ稼いでるやん。そして翌週、会社で全社員集会が開かれた。今回のシステム障害について皆さんにお話しします。これは常務の誤った判断により引き起こされたものです。当社の情報システムはたった一人の社員によって支えられていました。その重要性を理解せず安易に解雇を決定したことは経営陣の大きな失敗でした。常務には降格処分とし、今後のシステム関連業務からは外します。そして情報システム部門を正式に設立します。専任スタッフを3名採用し、適切な体制を整えます。これは当然の処置。常務様。その後、俺は何度か週末にコンサルティングで訪問した。新しく雇われた3人のスタッフにシステムの引き継ぎを行った。これ本当に一人で管理してたんですか3人でも大変そうなのに。まあ慣れればなんとかなるよ。ドキュメントは全部揃ってるからね。3ヶ月ほどかけて無事に引き継ぎが完了した。
コンサル料金は総額で200万円を超えた。200万円。一致大勝利。ちなみに常務はその後降格されて一般社員になり、数ヶ月後に自主退職したそうだ。コスト削減どころか会社に億単位の損失を出した責任は重かったようだ。俺は今新しい会社で充実した毎日を送っている。5人体制の上司部門でマネージャーとして働き、年収900万円、残業も月10時間以下。前の会社とは天と地の差だ。これぞ真のハッピーエンド。一致おめでとう。今回の件で学んだことがある。自分の価値を正しく理解していない会社にいても意味がないってことだ。自分のスキルを正当に評価してくれる場所は必ずある。だからもし理不尽な扱いを受けている人がいたら、勇気を出して新しい環境を探してみるといい。いい話や。めっちゃスカッとした。一致かっこよすぎ。ここまで呼んでくれてありがとう。でしおつ。面白かった。続編期待してるぞ。スカッとしたわ。一致幸せになってね。